皆さん、こんにちは。皆さん、こんにちは。前回まで宇宙開発の歴史を解説してもらって、宇宙進出の流れが分かったわね。ざっくりとだが大体の流れは押さえてたかな。細かく見ていけばまだまだ話すことがあるので、今後は個別に解説していこうと思う。ところで宇宙開発といえばロケットが重要よね。ロケットがなければ宇宙に行けないからな。特に重要なのはロケットエンジン。宇宙空間でも推力を生み出せる仕組みは偉大な発明だ。今更だけどさ。ロケットって何？そういえば詳しく説明していなかったな。じゃあ今回はロケットの基本について解説していくか。助かるわまずロケットが飛ぶ原理についてだが、以前説明した作用反作用の法則を使う。竹筒に火薬を詰めて飛ばすやつね。そうだ。火薬によって発生した力は、作用反作用の法則により逆向きの力も生む。この法則は地球の中だけでなく宇宙空間でも働く。だから宇宙空間でも移動できるのね。ロケットエンジンを燃焼させることにより、膨大な力を発生させ、その反作用を利用してるって感じだな。原理的には単純なのね。このままロケットエンジンの解説をしていきたいところだが、その前にロケットそのものの基本構造を見ておこう。エンジンだけでは動きそうにないもんね。ロケットの種類によって異なるが、基本的に大きく分けて4つの部分で構成されている。ペイロード、飛行制御システム、燃料タンク、エンジンだ。まずペイロードだがこれは宇宙に運びたいもので、一番上に配置されている。人工衛星とか宇宙飛行士とか？そうだ。これがロケットの目的物で、通常は先端フェアリングで保護されている。尖った先端部分ね。フェアリングは空気抵抗を減らし、打ち上げ時の空気摩擦や音響振動からペイロードを守る。宇宙空間に出たら不要なので分離して捨てる。分離したものはどうなっちゃうの？大気圏で燃え尽きるものではないので、基本的にはそのまま海に捨てることになるな。なんだか危なそうね。もちろん落下してくるフェアリングを考慮して、飛行経路は設計されている。最近ではフェアリングを回収して再利用したり、フェアリングを分離しないロケットなんかも開発されているな。新しい形のロケットが開発されているのね。次に誘導制御システム。これはロケットの頭脳だ。頭脳？ってことは重要そうね。ジャイロスコープで姿勢を感知し、コンピューターで計算、エンジンやスラスターを制御して正確な軌道を飛ぶ。最近では GPS も活用して精度を高めている。飛行制御で人が操作するところってあるの？現代のロケットではほぼ完全に自動制御になっている。わずかなズレも許されない。ただ有人飛行の時に手動操作が必要な場合もあるかな。今のコンピューターの精度だったら人が操作するより正確そうね。3つ目は燃料タンク。説明する必要はないと思うがエンジンで使う燃料が入っている。車や飛行機と同じで燃料がないと動かないもんね。ただ全体に占める燃料タンクの割合はかなり違う。ロケット全体の重量の約 90% が燃料と言われている。90%？ ほとんど燃料じゃない。それだけ宇宙に行くのは大変なんだ。地球の重力と大気抵抗に打ち勝つには、膨大なエネルギーが必要だからな。そして最後はエンジン。これがないとそもそも宇宙に行けない。そういえば前から気になっていたんだけど、なんでロケットエンジンは空気のない宇宙で燃えてるの？お、いい質問だな。確かに宇宙空間では酸素がないので燃料を燃やすことができない。だから燃料と一緒に燃焼させるために必要な酸化剤を持っていく。燃料と同じように燃料タンクに入っているな。ああ、だからあんなに燃料タンクが大きいのね。酸化剤には酸素以外も使ったりするが、それは燃料について触れるときに説明するかな。これで基本的な構成を説明したが、多段式ロケットについても説明しておかないとな。多段式ロケット？前に教えてもらったような。ロケットを複数段重ねて、燃料を使い切ったものから分離していく方式だ。よく見かけるタイプのロケットね。余分な重量を捨てながら飛行できるので、効率よく宇宙に物を送ることができる。日本の H3 やスペース X のファルコン9は2段、サターン5のような月に行くロケットは3段で構成されているな。遠くなればなるほど段が増えるのね。その分燃料を多く搭載できる上に効率よく飛ばせるからな。
ここからはロケットエンジンについて詳しく解説していく。ロケットの性能はエンジンで決まると言っても過言ではない。宇宙に向かうのに一番使うものね。ロケット燃料には大きく分けて2種類ある。固体燃料と液体燃料だ。固体？燃料が固まっているの？そうだ。わかりやすく言うとゴムのような見た目の燃料だ。一度点火すると燃え尽きるまで止められない。止められない？危なくない？確かに危険だ。それに制御が難しい。ただシンプルで信頼性が高く安く製造できる。へえ、安く作れるのは重要ね。あれ？燃焼で使う酸化剤は？燃料と一緒に固体の中に含まれている。そのため酸化剤を制御して燃焼を止めるといったことができない。だから一度点火すると止められないのね。スペースシャトルで固体燃料が使われていたが、固体ロケットブースター2本で推力約1200トンだった。1200トン？すごい力ね。燃料と酸化剤を一気に燃焼できるので、短時間で莫大な推力を生み出すことができる。日本の H3 ロケットも補助ブースターとして固体燃料を使用している。真ん中に大きなエンジンがあるのに補助が必要なの？ロケットは打ち上げ時に最も大きな力が必要になる。固体燃料を使うことにより短時間で必要な推力を得ることができる。安定して飛行できるようになれば補助ブースターを切り離し、あとは制御しやすい液体燃料で飛行できるな。なるほど、2種類のエンジンのいいとこ取りね。固体燃料の主成分についても説明しておくと、主に可塩素酸アンモニウム酸化剤とアルミニウム粉末燃料、そしてゴム状の結合剤だ。アルミが使われているのね。意外。次は液体燃料についてだ。液体燃料はなんとなくわかるわ。ガソリンみたいなものでしょ。確かにガソリンと似た燃料も使うが、他にも色々と種類がある。そうなの？何種類くらいあるの？主に使われているのは4種類、ケロシン、水素、ヒドラジン系、メタンだな。まずはケロシンからだが、簡単に言えば灯油だな。古くから使われていて扱いやすくコストが安い。タンクに入れて普通に持ち運べるものね。昔はソ連のソユーズやアメリカのサターン5で使われていた。現代ではファルコン9でも使われていたりする。酸化剤には何を使っているの？酸素だな。ただ気体のままでは効率よく燃料タンクに入らないので液体にしている。液体？酸素って液体にできるの？常温では気体のままだが、マイナス183度を下回ると液化する。マイナス183度、寒すぎて想像つかないわね。用意するだけでも大変そう。用意するのも大変だが維持するのも大変だ。燃料タンクに入れているだけでどんどん気化してしまうからなるべく早く打ち上げないといけない。思っていたよりロケットの打ち上げは慌ただしいわね。燃料の性能も確認しておくと、燃焼温度は約3000度、非水力は約300秒だ。非水力って何？1キロの燃料で1キロの物体を何秒間持ち上げ続けられるかを示す数値だ。大きいほど効率が良い。ただエンジンの性能によって非水力は変わってくるので、大体の目安として考えておいてくれ。次は水素だ。ケロシンと比べて性能が高い。あれ？水素も気体じゃ。そうだ。だから酸素と同じように液化するまで冷やす。マイナス253度を下回ると液化する。酸素よりも低いなんて。さらに水素自体が燃焼しやすく、濃度が上がると少しのミスで一気に爆発してしまう。コストがかかる上に危険なのね。ただその手間をかけるだけの性能があり、燃焼温度はケロシンと同じ約3000度ほどで、非水力は約450秒。ケロシンの 1.5 倍の効率だ。すごく効率的じゃない。でもあまり使われていないような気がする。やはり水素の特性上扱いが難しいのが原因だろうな。酸化剤には何が使われているの？ケロシンと同じで酸素が使われている。水素で飛ぶロケットは H2A やスペースシャトル、最近のものだと H3 や SLS がある。3つ目はヒドラジン系燃料だ。これは人工衛星や宇宙船の姿勢制御によく使われている。姿勢制御？小さなエンジンで向きを変えたり、軌道を微調整したりすることだ。宇宙空間ではちょっと動くのにも燃料を使う。他の燃料と比べて小規模な使われ方ね。ヒドラジン系燃料は酸化剤と混ぜるだけで発火する特性や、常温で保管できるメリットはあるが、強い毒性を持っていたり発がん性があったりと、水素とは別の意味で扱いが難しい燃料なんだ。健康被害が出る燃料もあるのね。
一応ロケットにも使われていて、アメリカのタイタン2ロケットやロシアのプロトンロケットがある。まあ、打ち上げた後が大変だから新しいロケットで使われることはないんじゃないかな。あまり使って欲しくはないわね。酸化剤には4酸化日窒素が使われている。こちらも常温で保管できるので燃料と酸化剤ともに保管はしやすい。燃焼温度は約2500度で非水力は約280秒ほど。効率はあまり良くないが保管のしやすさや燃料と酸化剤を混ぜるだけで発火する特性があるおかげで、人工衛星で使いやすいんだろう。宇宙空間であれば大丈夫。なのかな。最後はメタン。最近注目され始めた燃料だ。メタンって天然ガスの？そうだ。入手しやすく安価な燃料だ。昔から使えそうな燃料なのに最近注目されたのね。なんで？ケロシンや水素といった燃料がすでに実用化されていたし、効率の面でも一番優れていたわけではなかった。また水素と同様にかなり低い温度で扱わないといけなかったため、効率を重視するなら水素、コストを重視するならケロシンと、中途半端な立ち位置で使われてこなかった。しかし、近年再利用ロケットが開発され始め評価が徐々に変わってきた。再利用ロケット？それが燃料と関係あるの？スペース X はケロシンを使っているファルコン9で再利用ロケットを開発したが、ケロシンには欠点があり、燃焼時にすすを発生させてしまう。すすが出るとまずいの？エンジン内部が汚れてしまい再利用するたびに清掃しないといけない。しかもロケットエンジン内で発生するすすは粒子が細かく取り除くのが大変だ。それに比べてメタンはすすが発生しない。すすが問題なら水素でもいい気がするけど。扱いやすさの違いが理由だろう。メタンも水素同様にものすごく冷やす必要があるが、水素のマイナス253度と比べメタンはマイナス162度。さらにメタンは安価で調達がしやすい。なるほど。燃料の調達や保管のことを考えるとメタンの方が良さそうね。さらに性能も悪くなく、使う酸化剤は酸素、燃焼温度約3000度、非水力は約350秒と、水素ほどではないがケロシンよりは効率が良い。コストと効率を両立しているいい燃料ね。さらにはメタンは二酸化炭素から生成することができ、火星の大気からメタンを生成できるのではと期待されている。それが実現すれば火星から地球に帰ってこれるじゃん。そういった面からも将来に期待できる燃料なんだ。使われているロケットはスペース X のスターシップ、ブルーオリジンのニューグレン、あとは中国のランドスペースのスザク2号がある。どれも民間企業が開発したロケットなのね。今後開発されるロケットはメタンが基準になるかもな。燃料の解説はここまでになるんだが、思っていたより時間がかかってしまった。まだ解説することがあるの？ロケットエンジンそのものの仕組みや制御装置、再利用ロケットなどについても話すつもりだったんだ。まだまだかかりそうね。ということで今回はここまでかな。燃料といっても色々あるのね。目的に応じて色々と使い分けられるのが面白いところだな。さらにエンジンの構造によって性能が変わってくるので、そっちも重要な要素になってくる。次回はエンジンの構造かな？そうだな。色々と種類があって面白いと思うぞ。次回も楽しみね。この動画が面白かったら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。ご視聴ありがとうございました。